アリスどこに島にいる？このオーラに俺のことザコザコ言ってくるけどね、さっき湧き出したとか言ってたけどね、完全に湧き出してなかったって。だからそういう証拠はだってさっき本気出すっつってた時がエンドドローンやってさっき本気出すっつってそんぐらいの編集だったもん。だからさっきも本気出してた。まだ俺編集してないけど、その時バカな。一回もだからさっきお前倒した時は編集してないわ。エンドゾーンやってるんでね。違う、さっき俺たちと乱戦した時だよ、怠慢町で。そう。だからその時は弱気出してたって言ったやん。だからその時お前本気出してたって。だってさっきエンドゾーンの時さ本気出してさ、それぐらいの編集だったの。編集の速さもういいやん。だからさっきは弱気出してたって言ったの分かる？嘘つくんじゃねえよ。だから俺さっき弱気出してたって言ってんねん。嘘つくんじゃねえよ。あとさっきお前倒した時編集なんかしてないけど。ちげえ、その前だ。俺が倒されるその前だ。いやだからその時は弱気って言ったやんか。いや嘘つくんじゃねえよ。お前が弱って言ったからその時さ建築もめっちゃ早かったの。だから本気だろ。本気出してないけど。嘘つくんじゃねえよ。だからその時弱気って言ってるやん。逆にさっきから証拠って言うけど、逆に証拠は安心だ。ちょっとこいつがさ言ってる意味がわかんないんだよ。黒猫帰る？何？こいつのもうさメンバー ID 抜けよう。なんで？だってさ多いすぎてさ多くてさ強度ができないじゃん。スクワットとか2人が抜ける。分かってるよ、ここ抜けよじゃあアレスっていう人も入ってきて。俺抜けるからさ。占い師脱げた。アレスっていう人喋って。なことは占い師のとこ行こなんで？いや、いかんとこ。どうせ俺キックするし。アレスっていう人はこの4人でスクワットしよう。じゃあこれ終わったらアレスっていう人も抜けて。俺抜けたし。アレスっていう人抜けた？
抜けて。な、カウくん、何あ、さっきの人のパーティー入らんといて。なんであ、わかった。フレンドも消しといて。調子いいんでフレンド消すぜ。なんでやあと10秒以内。な、うならいしって人なんか知らんけどさ、フレンド消さへんとフレンド消されんねんて。何？だから、うならいしのフレンドを消さないとダメらしい。どういう意味？とにかく一旦抜けるから招待させてきて。みんな。やだ。そんなんやだよ。なんでお前の話聞か